綺麗だね。こっちの海は初めて見たけど綺麗ですね、海はね。はい、こんにちは、自由人フラッシュです。今日はですね、 山口県にツーリングに来てます。まあ、山口といえばいろいろ思い当たるところがありますけども、まあ、ライダーなら一度は行っておきたいところがありますよね。それは何でしょうか。角島大橋ですね。今日は角島大橋まで行ってみようと思ってます。やっぱり一回は行っておきたいね。あの綺麗な景色というか橋の景色、あの向こう側になんか神社があるそうです、鳥居がね。まあ、ちょっと行ってみたいなと思ってるんですね。せっかく山口に来たので行ってみようと思ってます。それでは行ってみよう、レッツゴー。1.6キロ、角島大橋出てましたね。あ、出てましたね。はいはい、こちらこちら、みんな来るんだろうね、角島大橋ね。結構バイク乗ってる人も多いですよね。まあ、やっぱライダーはね、1回ぐらい行っておきたいもんね。角島大橋、山口行って角島大橋行かなかったって言ったらちょっとね。しかもこんないい天気でしょ、絶対行かないではないですよ。はい、どんな景色を見せてくれるでしょうかってね。こんな期待すると意外とがっかりだったりするんだけど、おお、綺麗だよね、ほんとこの日本海綺麗なんですよ、海がね。おーい、綺麗綺麗。行きましょう、レッツゴー。わあ、水が綺麗な、海が、海むちゃくちゃ綺麗じゃないですか、これ。すごいね、このエメラルドグリーンだよ。うわあ、すごいすごい、これは来てよかったけど風強いね。綺麗だね、海がめちゃくちゃ綺麗だよ、これ気持ちいい。いやー綺麗だねー、いやー、めちゃくちゃ綺麗でしたねと。角島灯台まで行ってみましょうか。いや、幸せの海鮮丼とか、腹減ってきたけど。角島灯台、あ、見えてきましたね、灯台が。青い海に白い灯台っていうのは映えるんだよね。あ、白い灯台ではないんだね、あれ。下はコンクリートのグレーな色をしてるね。あ、これは灯台でしたか。バイク進入禁止だって。バイク進入禁止になってるからね。ここまで来てこっから先は U ターンするしかないんだ。ああ、ここまでで行き止まりということですか。
景色綺麗だよね。やっぱね、海が綺麗なんですよね。はい、海が綺麗でしたね。海鮮丼も食べたいけど、ちょっとまだ早い。ここまで来た。先端まで来ました。綺麗だね。よいしょ。どうなってんのか走ってみようか。角島の先端の道に入ってきました。これどこへ行くのかな。うわー、海綺麗だね。本当に綺麗だよ。さっきのとこ出たんだ。鳥居までな。戻ってきた。はい、今度は帰りよね。帰り道走ってってみましょう。今来た道を戻るんだけど、うわ、ここの眺めもめちゃくちゃ綺麗だね。うわ、海がキラキラしてすごいですね。はい、帰りの角島大橋、上り線か下り線か、多分こっちが上り線ですね。はい、行ってみましょう。うわ、風強い。風強い。風がめちゃくちゃ強いっす。どうでしょうか。おお、綺麗だね。こっちから見ても綺麗ですね。綺麗ですよ、ここもね。よし、ここ止めてみよう。すごい綺麗ね。すごいです、海がね、うねってる。今日はまた特別これ風が強いんじゃないかな。はい、こんなに風が強いとはちょっと思わなかったですけどね。で、こちら側にはなんか島があるんですよね。はい、これもどういう島でしょうかね。この音、多分風のせいですね。止まって降りるとちょっと危ないので、もう行きます。はい、海の深さが違うんだね。境目があそこ遠浅になってるだろうけど、水色と青と色が分かれるところが綺麗ですよね。海の色の違いが。
ね、ここのところ、ここのところ綺麗ですよね、ここ。ね、ここからエメラルドグリーンになっていくんですよね、海の色がね。おー、綺麗綺麗、すごいね。はい、角島大橋、これ来ることができました。まあライダー憧れの地だねって言ってもいいよね。はい、そういうふうに私は思います。あとはこのあの上だよね、みんなあそこの上に上がってじゃん、あの上。あそこにみんなバイクに乗って行くんだよね。ちょっと私も行ってみます。あそこにバイク止めて写真撮るんでしょう。ここを U ターンして上がっていくんだね。よいしょ。ベスポジなんだね。写真撮りましょうか。いや、もう今ないんで送れるよ。あ、本当。今回はですね、残念ながらランチや休憩を取る余裕はありませんでしたけどね。いやー、しかし角島の自然と美しい景色ね、堪能できましたよね。またあの強風の中でもね、 XADV はしっかり安定して走ってくれました。まあ、今回のツーリングは本当大満足でしたね。次回はまたね、いいところに行きたいなと思ってますけども、角島の魅力を伝えてきたかなと思います。ぜひ皆さんもぜひ機会があればね、バイクで訪れてみてください。最後までご視聴いただきましてありがとうございます。チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。